はい、おはようございます。山田店長のどうでもいい話、今日も始めさせていただきます。今日のテーマは箸置きダイエットがすごい。実はもう山田店長かなりダイエットをやったという口なんで、その話を含めてですね、ダイエット話したいなと思います。それでは今日も3分いかせていただきます。せーの、ドン。はい、箸置きダイエット、実はもういろんなダイエットしたんですね。炭水化物とか、走ったりとか、なんとかなんとかかんとかで、その中でも結構これ良かったよねっていうのが箸置きダイエット。何かっていうとですね、よく噛むってことをするために箸を一回一回置くっていうだけの話なんですね。で、これのダイエット成功率が実は 90% 以上あるそうです。本当かそうか知りませんけど、で、だいたい一口入れて30回目標でゆっくり噛むと、結構やっぱお腹いっぱいになるんですね。で、これの一番いいところはやっぱ無理なく続けられる。やっぱ早食いっていうのが一番良くないらしいですね。なんかその 早く食ってしまうとこうお腹いっぱいになります、サインとのこう時間差で結局食べ過ぎてしまうっていうことが起こるみたいなんで、ゆっくり咀嚼しながら食べる。で、結局咀嚼っていうのが驚きの効果がたくさんあるみたいで、満腹中枢、頭の脳みその中にある満腹中枢を刺激し、無理なく食事量を減らすことができる。それと血圧やコレステロールなどを改善するっていうこともあるそうです。で、脂肪を燃やす効果もあるそうです。で、他にはやっぱりよく噛むんで顔の筋肉使うんで小顔になるよとかですね、で、便秘とかが治るとかですね。まあ、なんせいい効果ばっかしなんですね。で、ちなみに山田店長去年どれぐらい痩せたかというと、写真で見るとドーン。去年の1月にダイエットした時は180センチで85キロありました。ところが半年ぐらいで一気に68キロ。まあ、この箸置きダイエットもめっちゃやったんですけど、実はやっぱり走ったり食べ物を減らしたりっていうことでいろいろやって半年でこれぐらい痩せました。で、今はドーン。もう体も本当にお腹ぽっこりやったのに、今ではもう本当に体かなり締まってきて、今腹筋割りをチャレンジしてます。本当ダイエット成功してすごい調子いいです。体は本当に調子いいです。で、これの成功する秘訣がやっぱりその技だけじゃなくてですね、実はっていうことがあるんですけども、これも時間がないんで次回に、ダイエットの真髄みたいな、やり方みたいな、ちょっと自分なりに確立してるんで、それもまた報告できたらなというふうに思います。ってことでドーン、最後の決め台詞、一日一生、本日も絶好調様です。はい、それでは今日もありがとうございました。また、さよなら。